日2日目は食べ歩きをしたいと思ってるんですけど、まだ朝ごはんでお腹いっぱいで、私もうお腹すいた。マジ消化早。もうお腹すいた。うちら寝すぎたね、あのいつもや気づいたらもう気づいたら寝てた温泉を朝また使って寝てました。で、今紀ノ宮神社に来てパワーをいただきました。朝は海に行ってきたんです。あ、朝じゃない、昼か、さっきのめっちゃ寒かったよね。寒い、耳がさ、これがいっぱい飛んでた。これが一番キモ、キモ写真、キモい写真、キモすぎ。多分インスタに載せないキモ写真をここにお披露目。キモ写真を、特にこの彼氏がキモいですね、このこちらのこれ今日はキモすぎですよ。なんかちょっと彼氏っぽいです。なんかしかもこのさ、ジャケットがね、特にね、あ、彼氏彼氏時間目終わり。あんまり頼れない、頼れない、なんか彼氏何もできなさそう。これさ一番キモくないんだけど。ちょっとイキリ彼氏。ちょっと怒っちゃったよね。しかもイキリ彼氏にめっちゃ私甘えてるから。マシな写真ないの、マシな。後ろ姿はいい感じだよ。これいい感じ、それいい感じ。後ろ。これテレテレ彼氏。テレカレ。まあこれはまだ。あの初めての海、初めての海デート。海デート。もう氷やんちゃった。そう、めっちゃ氷が降ってきて、雪だよねこれ。確かに雪になってきた、氷から。だってさ、雨ってもっとさスピード感あるじゃん。雨のスピード感やってみて。ちょこれは雪は雨のスピード感だけど、雪は氷は氷もじゃあ氷はもうズーンだから、じゃさっきでもさ、ヒョンの時さ、ちょうど良かったよね。めっちゃ良かった。なんか神秘的な気持ちだった。そう。ちょうどうちらがめっちゃ大きい木を見に行った時に、一番ピークで降ってて、あれはもうチャンスだったね。あれはすごい。今年絶対いい一年になる。じゃあ、駅前行って食べ歩きしたいと思います。ケロリン可愛いよ、ほら、見て。可愛い。チーコ、ハチワレ。可愛いなよ。買っちゃう、これ。可愛いね。お土産屋さんがいっぱいありますね。厚尾が私好きなんですけど、熱海の厚尾のタオル買おうかなと思って、とりあえずこれを買いました。ちいかわ富士山。ご当地ちいかわがどこにでもあるからさ、いっぱい集めちゃうんだよね。ネルおかき、美味しそう。食べる。なにこれ、美味しそう。おかき、ぬれおかきだよ。ぬれせんべい。おせんべい、ぬれおかき。なんだ、おにかかよ。え、せんべい好きじゃん。温泉まんじゅうのお串買いました。買った。かかるっていうか、やめた。あんかん、待てない。5分は長い。一個食べて。美味しい。うん。美味しそうだな。エビ食べたい。食べる。エビニのやつ。あ、これさ、さっき乗ってたやつ。どっちが美味しいの？え、待って、エビ食べたい。見て見て、これ食べる。海鮮丼もあるの。じゃーん、アワビ、ホタテ、エビ。でも人気ナンバーワンはもちろんアワビですね。ウニのせアワビもあるね。ビール飲む。飲まん。ホットビールないのか。ホットビールとかもうクリスマスマーケットじゃねえんだからないよ。試食でごまの温泉まんじゅういただきました。エビ串、バター醤油味。ありがとう。お菓子みたいな味。さっき足湯あって、あの駅に足湯、学校帰りの人がいっぱい入ってた。絶対普通に観光の人です。学校帰りってないし、まだ学校終わってる時間じゃなかったし。だからなんかさ、半学級みたいな。てか今って冬休み、もう違うから。
もっと こっち向いて。で、悲しい顔して。ちょっと待って。これさ。ちょっと待って、写真撮ってあげる。お、ぽいぽいぽい。うん、ぽい。待って、うなぎパイある。食べたい。うなぎパイ？え、うなぎパイってさ、名古屋でもある。え、いらない。名古屋でも買えるよ。ミニあるじゃん、ミニ。これ食べる。海鮮がどうしても食べたかったので、お寿司屋さんに入りました。でもちょっとしっかり食べて、あ、マグロ5点盛りにしようかな。マグロ五点盛り。この方はビール飲んでます。昼飲みどう？うまい、最高、最高。マグロからいただきます。おいしい、幸せ。いただきます。え、めっちゃおいしいんだけど。うまっ。新鮮。うん、おいしい。新鮮だね。うん。ありがとうございます。うまくない？うん。カニの出汁めっちゃさ出てるよね。しみる。しみる。朝私ご飯2杯食べたんだけど。食べてたよねっていうか。食べだからそんなとこなのに。やばすぎじゃん。なのにもうお寿司食べてるから、さすがにやっぱ海鮮は食べていか帰らない。最後のマグロをいただきます。健康って幸せだね。ね、やっぱさ街に出るっていい。うん、最高。辛い。いつもディズニーランドしか行かないから。ウニ、ネギトロ、サーモン教えてますね。ネギトロうまい。ウニをいただきます。ウニ、はい、美味しい。幸せ。ごちそうさまです。5 1。こっからイチョゴ豆2個はきつい。でーん、イチゴ豆買いました。イチゴ豆いただきます。おいしい。めっちゃいっぱいあるね、ここ。じゃあポケモンカードあるよ。どこで、これポケカやってんの？やってない。美味しいですか？うん、よくでかい、こういう。うまくない？めちゃくちゃ。最後も。美味しい。え、待って、かわいい、これ。やりたい、私。私、これ、はい、やったの。え、時計？これ。え、時計？え、ほら、ダンボールウォッチ。やりたい、これ。かわいい。両替機？私も400円あるかな。え、両替機の、あ、あるよ。ここに両替機って書いてある。奥ってないんて。ん？あ、これ？こんなとこさ、見てない。気になるんだけど。ちょっと待って、これは、これは、ひどい。何ひどいよ、ね、これはひどい。これはひどいよ。なんだと思う？あって？え、シーサー。なんでシーサーなの？やだ。じゃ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 。お、見えない？待って、え、八割？え、すごい！八割じゃん！絶対さ、八割出ると思ったんだよね。え、強運だね。そうだよ。当たり前じゃん。当たりすんの。私ガチャガチャ結構ね、運悪いんだよ。え、しかもさ、うちは前韓国でやったとき当たったよね、何が出るって。しんちゃん。
しんちゃんのやつ。しんちゃんのやつだ。これさ、入浴剤でさ出てくんだよ。可愛いんだよこれ。え、これ入浴剤？そう。ねえ、なんかポンって入れたら。見て見て、可愛くない？いや可愛い。これさベッドに置こう。あのコカコーラの横に。うるさい。可愛いだろこれ。よし。パティー。ワンちゃん？でも私さこれかこれが絶対いいの。え、それ可愛い。え、どれが出るか、じゃあ言って言って、どれが出るか言って。これかこれ狙ってる。どっちかやってる。じゃじゃじゃ。初で。エコバッグなんだけど。エコバッグ。ちょっと待って。もう一回やりたい。ちょっと両替するから。あのうちらガチャガチャやるために1号目を買って1000円をたくさん作りました。さあ、まあ、もう一度やりたいと思います。どれが出ると思う？これこれこれ。お、出た。え、違うんじゃない？え、だよね、なんか違うなと思った。ほらピンクが入ってるもん。あー、止まって。さあ、3度目の正直ということで、もう一度次こそ出ますように。待って待って。え、また一緒やん。また一緒やん。さあどうだ。行け行け。待って待って、また一緒。これさ、これだよね絶対。え、それしかないよね。ちょ待って、ないよ。え、待って、300円持ってるよ。え、100円ないの？100円あるよ。優しい。ちょっと待ってね、回しても。リホが、え、待って、ちょっと待って。え、これ開けてみる一回。巾着でしょそれ。え、ねえ、やだ。ちょっと待って。ねえ、ま、出るまでやりたい。ちょっと待って、うん、了解してくれ。いきます。せーの。白、白じゃなくてさ、茶色の方がいい。え、白でもいい。白も可愛い。耳に似てるのちょっとさ。マロもいる。あ、そうか、マロ、マロ白だ。あ、来た来たんじゃない。これ開けて、開けてみて。え、来たんじゃない？ピンクが見えないもんだって。これは来たよ。え、来た？待って。え、ちょっと待って待って。え、違うよねこれ。ほら。え、ちょっと待って。もうやだ。え、ちょっと待って待って待って。え、嘘？そうだよ。何回これ出るの？え、これしか入ってないんじゃない？もしかして。え、最初エコバッグだったよね。エコバッグ最初だけ。え、待って。あ、ほらやっぱ。逆にあれがさ、レアだ。当たり当たりなんだよあれ。次が最後だよ。お金がない。お金がない。ガチャガチャやりすぎてお金がない。行くよ行くよ。何回目これ？6回目。行け。え、待って、詐欺だ。待って、入ってるの？入ってるよ。でも、え、でも白入ってるよ。白入ってる。入ってるし、エコバッグ、白。ちょっと待って。白。白もあるし、茶色も入ってる。あ、まだある。あと1回かな。いくよ。7回目。涙、涙の神。ちょっと待って。え？でも入ってるよ、みんな。入ってはいるよ、見て。あ、本当だ、入ってるじゃん。でもさ、